さんこんにちは。農業と家庭菜園の専門店農業です。今回は家庭菜園でよく見るアリの対策方法についてご紹介します。皆さんは畑で作業しているとき、育っている野菜にアリが登ってきているのを見たことありませんか？野菜に危害を加えるわけではないのは分かっているけど気になる、そんなお客様もいらっしゃるのではないでしょうか。今日は家庭菜園で気になるアリの対策についてお話ししていきたいと思います。まず最初に、アリの数はどれくらいいるでしょうか？アリがたくさんいる場合は、アリだけでなくアブラムシがいる可能性が高いです。なぜかと言いますと、アリとアブラムシは共生関係にあるからです。アブラムシはテントウムシからアリに守ってもらい、アリは守る代わりにアブラムシから甘い蜜をもらう。これを共生関係と言います。なので、アリが大量発生している場合にはアブラムシがいないかしっかりと確認しましょう。アブラムシがいる場合には、自分の登録作物とアブラムシに登録がある農薬をしっかりと使いましょう。ここで注意していただきたいのが、こちらのスミチオンなんですが、アブラムシ自体には登録があるんですが、油中に使ってしまうと、歯が白くなるなどの薬害が出てしまうので、登録内容はしっかりと確認しましょう。次は本題のアリ対策です。1つ目は、木柵駅です。木柵駅には小動物や虫たちが近づかせないようにする効果があります。アリはオスの匂いを嫌がるため、こちらの原液と水を10倍で希釈して、噴霧器などで散布するようにしましょう。二つ目は、金狩りの祭事です。この商品はアリを巣ごと駆除する効果があります。アリは食べ物を一度巣に持ち帰る習性があることを利用して、巣ごと退治するという商品です。アリの通り道なんかに置いてあげると効果が上がります。3つ目はアリ滅です。この商品はアリを集めて退治する効果があります。先ほどのアリの巣退治と違い、殺虫成分の入った甘い蜜を吸わせることでその場で退治します。使い方はこちらの付属の容器に液を数滴垂らし、アリの通り道に置くだけです。最後に、お家で簡単にできるアリの巣退治方法をご紹介します。それは熱湯です。退治方法はアリの巣に熱湯を注ぐだけです。アリが大量発生している場合には巣がすごく大きい可能性があるので、掘り起こして熱湯を注ぐようにしましょう。いかがでしたでしょうか。アリは直接的な被害は少ないですが、人からするとあまりいい気はしませんよね。快適な家庭菜園のためにしっかりと防除しましょう。他にも畑で気になる虫がいれば、店舗でもコメント欄でもご相談お待ちしております。お気軽にご来店してください。ご視聴ありがとうございました。この動画が参考になった、面白かったと思ったら、チャンネル登録とグッドボタンよろしくお願いします。ご質問は店舗でもコメント欄でもお待ちしておりますので、ぜひお気軽にご来店ください。本日はありがとうございました。